こんにちは。今日も来ます。意識低い系普段着物リハルです。はい、9月の10、12、13、なんかそこら辺の、はい、金曜日だったっけ？金曜日だね。はい、金曜日です。はい、最近ね、ちょっとちょいちょい YouTube 動画をね、ずっとサボってたのをいろいろ、上げたりしてるのがちょっと多くなった今日この頃でございます。まあ、なぜかというと、もうね、いよいよちょっとあと1ヶ月あるなと思ってたところが、多分もう1ヶ月今妊娠してるんですけど、ないっていう感じが出てきたので、ってことはもう本当にね、一人でこうやって楽しく動画撮ってられるのも今のうちだけだなっていう風に思ったんでなのでね、ちょっと最後の駆け込み需要じゃないですけど、ラストスパートっていうことで、ちょっと今のうちだなと思ってやり始めたっていう感じですね。はい、おかげさまでね、元気です。10月の4日が一応予定日だったんですけど、この前の検診で見ていただいた時に、ちょっと早まるかもねみたいな話をね、先生とかスタッフの方がみんなおっしゃってたので、まあどうなるか分かんないですけど、あ、早まるかもしれないんだっていう風になんか思うと、あ、やばい、ちょっとじゃああれもやっときたい、これもやっときたいっていうか、そもそも生まれる前にこれ終わらせなきゃいけないじゃんみたいなことがね、なんか意外と出てきてなので非常にね、元気に充実してる毎日を過ごさせていただいております。めっちゃ元気ですね今。下手ななんか妊娠中とか妊娠前よりよっぽど元気なんで、あ、これはもうなんかやるしかねえなみたいな感じです。そうですね、まあ、こうやって喋る動画を、まあ、更新いつまであと何回するか分かんないし、もしかしたらねこれが最後かもしれないんで、まあ、ちょっとその意気込みなんかもね喋りつつ、あとね、ちょうどこの浴衣、前も時々YouTube ライブでね、縫ってるところをライブでさせていただいたこと時はあったんですけど、それがね完成しましたって言っても、私が完成させたわけではなく、もうねちょっとできなくなってしまって、お裁縫がこの状態なんで、お腹がねやっぱ邪魔って言ったら中の人に悪いんだけどとかっていう、まあ、もろもろのあれでねちょっとできなかったので、代わりに縫っていただいたっていうね、本当に申し訳ない。そして自分が縫ったところとその縫っていただいたところを見比べると、あ、もうクオリティが違いすぎてね、なんかカオスになってます。というわけで、生まれる前にこの子が完成してくれたので非常にテンションが上がってるっていうのもあり、はい、これを見せびらかしたいっていうのもあって、今日動画撮ってるっていうのもありますね。あとはもうこんな体で着物を着るっていうことも生まれた後はもうできないから、せっかくなんでね、まあ、どうせうまく着れないしとか着心地悪いしっていうのであんま着てなかったけど、腰紐して着物着るっていうのは、でもね、せっかくだから一回やっぱ着とくのいいなと思って着てみようかなと思います。今こういう見えるかな、横から見えるとね、まあ、やっぱりもうこんだけ出てきてますで、私自身はすごい元気で問題ないんですけど、立ってたりとか立ちながら喋りながら動いたりしてると、結構やっぱみんなあるあるだと思うんですけど、妊娠してる人息切れしがちなんですが、あんま気にしないでください。すいません、聞き苦しくてね。で、インナーは着物の肌着ワンピース、これねマジで一生着れます。こんだけお腹大きくなってももう何にも問題がない。なのでもうこれに上 T シャツ着ちゃうとか、なんか前開きのカーディガンみたいなの着ちゃうとかで、まあ、この露出してるところさえ隠しとけば、下はね、まあ、全然スカートとしてそのまま肌着だから、まあ、表に出さないものっていう前提で作られてるものであるんですけど、全然これでね外行けんじゃないかっていう、そういう感じですね。妊娠してる方でもし着物の肌着ワンピース持ってらっしゃる方いらっしゃいましたら、非常に優秀なんで全然もう着れるんで、臨月あともうちょっとカウントダウン始まってんじゃないかぐらいの時でもいけるっていうことがね立証されました。着物気分はね着れないことはないです。ただ
こっち側はいいんだけど、こっち側がねのここねがちょっとパツパツな感じがやっぱりさすがに出てきましたね。まあ、お腹の出方とかも人それぞれあるし、そのね、中の人の状態とかさ、まあ、1人目2人目でまた出方が違うとか、男の子女の子で違うとかあると思うんですけど、まあ私のこのお腹だとちょっとパツパツだけど切れるけど、なんか伸びそうだから、まあちょっと生まれた後になるのかな、着物気分復活はみたいな、そういう感じですね。まあ、切れないことはないし、あの多少引っ張ってあのファスナーやってボタンかけても、お腹に嫌な悪い圧迫があるような感じもないんで、もう本当に着物が着たいけどっていう時にはもう最終手段としてね、着物気分ありだなっていうふうに思っております。というわけでとりあえず着ていきましょう。もう全然今まで着てた時の感覚と違うので、浴衣ですね、もう襦袢はもう着れないだろうから、逆に浴衣の方がいいかもしれないね、ここまで来ると。で普通にね暑いんだよ、今日もなんか真夏と変わらんぐらいの天気だから暑すぎてね、もう浴衣じゃないと無理って感じですね。でこの人は綿紅梅で結構透け感のある素材なんですけど、なので今回ね、あの意識当てをつけました。というわけで着ていこうかなと思います。よいしょ。そうですね、まあ出産控えて私はもう全てが初めて状態なので、逆にね、まあ、結構いろんな人の話とか聞いてると、もう痛すぎて無理とか、もう一生やりたくないみたいな、トラウマになるみたいな話とかも聞いてるんですけど、やっぱりね無知ゆえのあのあれですね、経験してないがゆえの なんていうのなんて言えばいいんだっけ、こういう時言葉がなんか最近出てこなかったりしてね、もう頭もやられてんだなっていう感じがしますね。うち上のあの恐れ知らずみたいな状態ですね。陣痛がめちゃめちゃ痛いとかなんとかって聞くんですけど、それが実際どんなもんなんかなっていうのがちょっと興味があるくらいの感じです。いざその時が来たらもう本当に心の底から後悔するかもしれない、あの時の自分はアホだった、そんな興味があるだなんてレベルじゃなかったみたいな、もう二度とやりたくないみたいな風なことを、もしかしたらこれの次に更新する動画で言ってるかもしれないけど、今はそういう感じですね。で今のところあの自然分娩で、まあ、埋めそうっていうことなんで、幸いね逆子にもならず、中の人もね、なんかもう絶対元気だなこいつみたいな感じの雰囲気をやっぱ感じるんで、よく動いてるし、なんかいろいろ最近はなんかね出ていく練習してんだなみたいな感じの挙動をしてますね。この人真面目だな、誰の子なんだろう、私のこと思えないんだけど、この真面目さ、練習とかしないんだけどっていう、そういう感じですね。はい私が産むけど私の子じゃない気がするっていう。というわけで腰紐ですね、本来このお腹の大きさだと、まあ、ここにかけたくはなるのよ、腰紐、この一番お腹が引っ込んでるっていうか出っ張りの一番下の部分ですね、かけたいんだけど、ここにかけちゃうとあの見えにくいな、ちょっとカメラ下ろしますね。この襟先が腰紐にかからないで、このビローンってなっちゃうとすっごい着心地が悪くなるんですよ。着物のその着付けの仕上がりも襟がガバガバになっちゃったりもするし、しかもあの着心地としてもなんかこう襟ずれてくるっていうのがあって、すごくね嫌なんで、絶対この襟の上には紐かけたいんだよね。そうなってくるとどうしてもお腹の膨らみの上に、まあ、腰紐かけざるを得ないよねみたいな感じにはなってくるのかなっていう感じですね。妊娠中だけだからこういう状態になるのは、産んだらもある程度だから、この少なくともこのでかいのは引っ込む、徐々に引っ込んでいくっていう話のはずなんで、なのでまあ妊娠中のためだけに
サイズ調整をするっていうのはあれなんですけど、っていうのでね、なので妊娠関係なくリサイクルで着物を買う時に結構ね、この襟先までの寸法っていうのがやっぱり基本そのあつらいで作った着物って人それぞれの体に合わせて襟の長さの寸法って決まってるんで、自分にちゃんとその腰紐かけた時に自分の腰紐の位置でこの襟がかかるかどうかっていうのは結構ね確認した方がいいです。意外と落とし穴になってるかもしれない。なんか見たけど雪だけで着物買ったけど襟めっちゃ短くて全然この襟先かかんなくてガバガバになってめっちゃ着にくいっていうパターンもしかしたら実はあるんじゃないか説あると思ってます。妊娠してここまで体型が変わって初めて、あ、やっぱりサイズの本当に抑えておかなきゃいけないポイントあんだなみたいなことは実感しましたね。襟先がちゃんとそうこの紐にかかってるかどうかっていうのはマジで大事。左右ともにですね、できれば両方ともしっかりかかってる状態で、もう最低限こう上前だけでもかかってないと、もう全然着物これはもう挫折するなっていうレベルの着心地の悪さになります。というわけで、このお腹のね結構出っ張りの頂点ぐらいに腰紐が通ってます。あんまり締めるとねお腹は苦しいし、私はそもそもそんな紐締めるような元から着付けするタイプじゃないから、腰紐足りるか問題でね、ほんとほら見てこの短さうわーってなるね。よし、ちょっと真結びにしよう。蝶々結びとかやってられないんでちょっと真結びして、まあでもギリギリ紐かかりましたね。よいしょ。というわけで、着物って結局腰紐1本だけで着る最終的な原理としてはものなんでね、ここさえなんとかなってればなんとかなるみたいなとこあるよね。でやっぱりこの合わせの開きは全然もう余裕ないよね。マイサイズで作ってるからね。まあでもほら割といいんじゃないですか。うん、まあね、ここの余裕がもう全くなくて、宮尽くしとかもさもう余裕がないからこう開くことによって布の、ね、幅が出てるっていう状態なんで、ちょっとあんまり手上げるとこう中身が見えがち問題っていうのはあるかもしれないですけど、でもうまくできてるね、やっぱ着物ってね。宮尽くしがあるからこそここがガバッと開くことによってこの前の合わせが、まあ、ある程度できて、こんだけ体の形が変わってもね、でギリギリこの着姿作れるんだみたいな今思った。そういう意味があるのかもしれないね、宮津口ってね。なんかいろいろね、なんで女の着物だけここ閉じてないんだみたいな話あるけどさ、へえ、そういう感じなんだな。意外とちゃんと着れそう。もう補正とかも何にもしてない状態でもいけますね。で今日私も上に片付けてあって持ってきてないんですけど、襟止めをここにつけておくと、これがもうガバッと開く事故っていうのが防げるんで、お腹がねどんなにこうダブダブしててもここでね、ちょっとピンかなんか、襟止めじゃなくたって何でもいいです。ブローチでもいいし何でもいいんですけど、ピンで一箇所ここ止めておくと割と事故が防げて、まあ、それこそね全然外出外歩けるじゃんぐらいのクオリティっていうか、まあその姿、その下着とか肌着みたいな、ちょっと見えたらやばいんじゃねみたいなものは見えないっていう状態にはできるなという感じだよね。うん、で私はもうちょっと締め付けるのが嫌なんで、その妊婦パンツで結構ここまであるタイプの深履きのやつとかもあるじゃないですか。あれも無理だから、深履きを買って深履きをここまで履かずに、なんかここら辺なんか履いてるみたいなことを最近やってるぐらい、もうなんかね上になんか線っていうか締めるってことじゃないにしても、それが無理になっちゃったんで、よいしょ。なのでね、下着ももう前からこのなんていうのブラとかなんとかのそのアンダーに
ゴムが入ってるとかアンダーを締めるタイプが無理なんで、そのアンダーに何も入ってないカップ付き の, あのタンクトップをずっとあの妊娠前から使ってたんですけど、結局ね妊娠中もずっと同じの着てました。結構伸びるやつでアンダーがないっていうのが非常によろしかったです。はい、なんかあのタイマーになりましたね。後で止めてきますで、今日伊達締めとか帯の代わりにちょっと新しく買ってみたこいつをね透けてみようと思います。これはあの着物の帯的なサッシュベルトで、長さが短くってあの帯みたいにこう回して前でちょっと帯締めみたいにギュッと結べばとりあえず帯してる感が出せるっていう、そういうものですね。まあ、作ればいいんだけど、こういうのももう買っちゃいました。なんかね、自分で作ってもこういうものはきっと作れるんでしょうけど、やっぱりちゃんとその商品化してあるものっていうのはやっぱりね、ある程度その使いやすさとか取り扱いの楽さとかっていうのが考慮されて作ってあるんで、まあ、そういうのもありだよねと思ってね。片方にこの、 あの通し口がついてるんで、そこからあの帯を通して前で持ってきて結べるようになってます。リバーシブルになってるんで、まあ、好きな色どうぞって感じだけど、今日はまあ白かなっていう感じですね。で結構これね、あの張りがある部分、あのなんていうの、伊達締めみたいな感じで硬いとこと柔らかいところにあのなってて、真ん中硬くて端っこ柔らかいみたいな。で真ん中は硬いんで帯板もいらないし伊達締めもいらないですっていう、そういうあの歌い文句っていうかで売ってたので、あ便利だなと思って。そうなんですよね。でこれ私あの、まあ、なんで買ったかって言ったら、凹帯もね前あの宇治原縮みの買っちゃいましたみたいな動画も撮って実際買ったんですけど、やっぱ長いものって巻くの大変じゃないですか。でもう本当に伊達締めぐらいの感じでつけられる帯的なものっていうのもあったらいいなっていうのがあって、あのおじや買った時は本当に夏の暑い時期だったんで、その時用にそのあの通気性良くて涼しくつけられるっていうのを求めてたんですけど、まあ、今後ね産んだ後、まあ今まだ暑いけど10月11月12月って寒くなってきたら、逆にねあの涼しさなくてもいいからあの自立してくれて締めやすいものっていうのを、まあ、求めるだろうっていうので、なのでこれ買いました。で退院する時に着物気分着ていきたいなって思ってて、まあ、一応その準備畳んでねカバンの中入れておくっていうのをしてあるんですけど、その時にはおそらく病院とかで退院おめでとう的な雰囲気の記念撮影的なものを、まあ、スマホとかでやると思うんですけど、その時に、まあ、着物気分別に1枚でも全然おかしくないからいいんですけど、せっかくだったらねちょっと帯っぽいものがあった方がそれなんかねちょっと記念になるかなっていうのもあって、その時にも使えるなとか、まあ、あとはね本当に子供のお世話しながら着物を着る、まあ、帯もしたいなっていう時に、でも帯だるいしもうやってらんないみたいな感じになるんで、まあ、その時にね手軽にこうつけられたら、それこそ、まあ、まだ先の話だけど子供がなんかこう公園行きますとかさ、そういう時にささっとこうできたらいいなとかっていうのもあってね。そうねこれについてたタグ、あこれこれですね、サッシュ帯レイトっていう名前のものでございます。着物の上から伊達締め代わりに簡単に締めることができる帯ですというので、着物ファクトリーののさんっていうところが出していらっしゃるものです。で、選択表示がついておりまして、洗うことができるっていうのも結構いいですね。もう子供がねもうよだれとかなんとか汚れた手でとかベタベタするとかっていう風になってくると、やっぱり洗えないもしくは洗いにくい帯っていうのはやっぱり絶対手が遠のくだろうなっていうのはね非常に予測ができるので、はい、素材はねポリ 100% なので、真夏は絶対暑いですね。もう相当暑いと思うんで、まあ、真夏はもうね着物気分がそういう涼しいワンピースですみたいな感じで着ればいいじゃんくらいで思ってるんでね、
夏過ぎた後にちょっと帯的なものがあったら嬉しいなの時にこれつけていく、まあ、あとは逆にねポリ100だから普通にねあの前も硬い目の素材でできてるんでお腹冷えなくていいんじゃねっていうのはありますね。あのそれこそウールの着物気分にをパッと着てこれサッとしてでじゃあ公園行くかみたいな、で子供は冬寒い中公園で遊びまくって私は公園の中で凍えるんだけどでもウールの着物気分とこれでお腹守ってるんで風邪ひかないみたいな、そういう感じになったらいいなというふうに思っております。もう本当にね伊達締めみたいな感じで、まあ、本当にちゃんと綺麗に巻こうと思ったらいろいろやりようがあるんですけど、適当にこうするだけで巻けるっていうのは楽ですね。自分がこうくるくる回ったりとかこう下からこう持ち上げるっていう動作が今この体だと本当にやりたくないから楽だね。で帯も張りがあるんで締めなくてもこう自立してるんですよ、まあ、ちょっと帯幅長いんでこのお腹の上の位置に来るとちょっとでかくないかそれみたいな雰囲気にはなるんですけど、もう完全にね胸全部隠れてんじゃんっていう状態にはなっちゃうんで、まあお腹がもうちょっとね引っ込んでからもうちょっと下の位置に締めればねバランスは取れるんでしょうけど、まあ、こういう状態になりますね。で これを正面で軽くあの帯締めと同じ感じでねキュッと縛っとけばそれでよくて、あんまり頑固に締めてもしんどいんでもう緩めにしてやっとけばいいかなみたいな、楽だね。うん、というわけでこういう感じです。臨月でもねやっぱりとりあえず着物って着られるようにできてるんだなというのは分かりました。そして新しい浴衣が着られて非常に満足。まあ本番これ着る本番はもう来シーズンだなっていう感じでね、綺麗に畳んでしっかり貯蔵しておこうかなというふうに思っております。はい、というわけでこんな感じです。後ろはねもう本当にぺったんこですね。まあ、気になる人は羽織とか着ちゃえば帯してあの帯後ろ何もないっていうのも見えないんでいいかなというふうに思うんですけど、とにかく楽ですね。自分が動かずに立ったまま出週休終わりみたいな伊達締めみたいな感じでつけられるっていうのはよかったね。かわいいねこの柄、本当にねもう5月ぐらいから着たいようなそんな色ですね。最近もう5月でも暑いからさね、この子来年活躍させてあげられるかな、どうなんでしょう、どうなってんのかね本当に。来年のねこの浴衣シーズン子供をさすがに育てるのを頑張ってるとは思いたいんだけど、頑張ってないかもしれないけどその中で着物着れる心の余裕、体の余裕っていうのがあるかどうかわかんないけど、まあ無理せずですね、本当にもしかしたらこのチャンネルずっと放置状態入るかもしれないですけど、まあなんか折に触れて何かできたらいいなと思いつつ、そうね、私自身がもう初めてのことばっかりなんで分かんないことしかないんで、分かること何一つないんで、まあ頑張ろうっていう感じですね。インスタグラムの方は更新するかもしれないね、 YouTube より。普段着物生活っていうよりも本当にただの生活になっちゃうでしょうね。はい、というわけでこういう感じで臨月で着物着てみたよっていう、補正も何もないしちゃんと背中のシワ取るとかしてないけど、でももうお腹大きすぎてねシワになんないよね後ろとかは、まあ、多少ね引っ張る余地はあるけど、もういろいろがギリギリでシワにそうならんっていう、そういう状況でございます。そういうわけで、まあ来たるべき日に備えてやるべきことをやりつつ、まあ楽しく暮らすっていうのが今の私のやるべきことでしょうかね。あとはまあちょっとこの人の様子にはちょっと気を配りつつだよね。本当に最後の最後でなんか調子崩しましたみたいな感じで中の人になっちゃうとねちょっとあれなんで、できるだけ元気でいてもらえるように、まあ楽しく暮らす私が楽しく暮らす、中の人ってだって どうすればいいか分かんないもん。もう私はねなんかこうなんか
カリカリしててもさ、それがやっぱストレスが多分一番良くないから、私が美味しいものを食べて私が楽しく暮らすはい、もう母性ゼロですね。子供のためじゃなくて私が楽しくいたいって、それだけですね。もう本当その一心で生活しております。まあさすがにね、もう このままずっといるわけじゃないから、絶対どんな形であろうが絶対外には出てってもらう結末にはなるんで、まあやるしかないんで気合と根性でやりますって感じですね。まあ、そういう感じで、まあ、前向きにやろうっていう気持ちだけはある。気持ちだけね、気持ちだけよ。いざその時が来たらもう二度とやりたくないとか言い始める可能性もあるんですけど、まあ、それも含めてね、私なんでそういう感じだよなっていう。で、まあ、中の人には申し訳ないけど、でもここに来たのはあなたなんでっていう感じですね。そうですね、まあ2人で頑張ろうねみたいな、そういう感じですね。頑張ります。もう頑張るしかない。ここまで来たら頑張んなくていいとかそんなんじゃないから、産むことに関して言えば、育てるのはもう頑張んない方向でやりたいと思ってるけどさ、頑張り続けることって私にはできないから。でもそう、産む一瞬だけはすげえ頑張ろうみたいな気持ちはあるからね、ちょっとそれで許してもらおうかなっていうふうに思ってます。頑張れ、私も頑張るよみたいな。はい、というわけで人月着物着てみました。意外といけるねこれね。全然腰ひもね、お腹の上にかけてるんだけど、もう全然苦しくない。本当にゆるく縛ってるだけなんで、浴衣だからね、余計に正剣だとちょっと滑るのかな、重さがあったりとかする着物だとちょっと滑るかもしれないんですけど、こういうね軽い素材の木綿とかの滑らない系だったら、本当にこの襟先の上でしっかり紐をして通すだけ通して、で本当に緩く引っ掛ける程度で全然止まってくれてるなっていう感じありますね。はい、本日もご視聴ありがとうございました。もしよかったら高評価ボタンとチャンネル登録をお願いします。それではまた別の動画でお会いしましょう。バイバーイ。